今日は朝リーダーが荷物を都電小屋の荷物を作らなかったから俺とおばさんとガッちゃんがもう東電はないと思ってたからもうすまなくて朝石坂さん今日石坂さんが東電小屋なんですけど石坂さんが今荷物を取りに行きました。石坂さん今日遅で出勤です。石坂君の多分日頃の行いがもしかしたらそうですね、すべて石坂さんのせいですね、これはね。そうそうそう、行いが悪いですもんね。悪いんで、多分そういうことになったんじゃないかなと、はい、そうですね、はい、まあ、すべて石坂さんが悪いと、そういうことになりました。まあ、いろいろ悪いからね、石坂さんな。いろいろ悪いから、もらい事故だ、石坂さん。おはようございます。だいぶ、あれですもんね、初めの方からコメントとか。そうですね。で、一回オゼで会ってますもんね。そこで挨拶したけど、俺昨日電話で、あれ、女性だったんですねみたいなこと、すごいもう失礼なこと言ってました。でも今日は尾瀬に来てくれるってことで、お客様コラボ第2弾です。はい、はい、お願いします。お願いします。なので今日、まあ、お客様コラボもどうやったらいいか全然わからないので、とりあえずこのカメラをゆきえさんに。ゆきえさんです。ゆきえです。ゆきえさんで、立山の方にこの前行ってきたんですか。はい、それで雷鳥の里これもらいました。これ自分個人がもらったので、萩原雅人が全部いただきます。いただきます。優しいんですよ。なんでこれはとりあえずカメラ預けて、なんかもう好きに。好きに。はい、お願いします。体作ってとか言ってるけど、やっぱりこれもエベレストに向かう道ですか。まあ、そのつもりでこの仕事やってますけどね。うん。まあ、体作りとか言って、これじゃあ来年とか、いや3ヶ月したら体戻りますからね。あ、そっか。冬の間に。いや、なんかこの重い荷物を持てるんだっていう気持ちさえあれば、あればな、多分エベレスト行った時の重い荷物とかも、あの時あんな重いの持ってたからな、大丈夫やろなみたいな感じで思えると思うんですよ。あ、確かにそれはありますね。天白の準備と小屋白の準備だと全然楽さが違いますもんね。そうですね。でも今年雨あれか、あの時は多かったか。なんで最初の頃多かったんだよ。最初ですよね。でも梅雨の時は天気良くて、そうそうそう、梅雨に入る前ぐらいじゃない、結構雨ばっかり。あ、そうですね、梅雨に入る前だな多分ね。で、梅雨明けてから結構なんか雨が多くて、うん、午後からか。そうそうそう、午後からね雨多くて、竜宮はね、あれだったら。大場さんすごいです、今日はドリンクドリンク。大場さん今日すごいですよ。大場さんね、今日82キロ。めちゃめちゃドリンク。82、すごいですね、82キロが。でも、で今日俺とおばさんが見晴らしなんで、今日75キロくらいで行こうかなって言ってたんですけど、俺が69キロで82キロ。なんでやねん。なんでやねん。ね、俺もいいのかなっていう。なんか今日罪悪感が。こんなとこでパワハラが起こってます。なんでと思って。でも、おばさんが行くって言うから。ね、行くっちゅうからには。あ、石坂さんか。石坂さん、ちょっと車を。あれ、でもその、はい、ゆきえさんのシューズはあれですよね、なんだっけあれ、はい、とりあえず買って、なんかこの色とか形気に入ったから買ってみようと思って買って、うん、へぇー、かわいいもんですもんね。そうなんですよ、普通のスウェードっぽい感じ。そうなんです、そうなんです。山でも行きますからね。そうですよ。で、これでちょっと沼を鳴らしてみたら、まあ全然木道も滑らないし、よしとも。え、ロンピックどうですか。ローテック柔らかいんで、顔料体だとちょっと、ちょっと心配かなというところはあるんですけど、柔らかいと。なんだっけ、ストーンガードでしたっけ、はい、入ってますよね。そう。で、ただ先端がやっぱり柔らかいんで、はいはいはい、こう鎖場だったらこれでも十分自分で踏んでるっていう自覚ができるんで。なるほど。こういうふうに安心していけるから、いけんじゃないですかね、剣とか。でも、オゼだったら完璧ですね。オゼだったら間違いなく OK です。うん、いいですよね。うん、ただ、やっぱりここら辺が多少、やっぱり登山靴に比べれば布の分柔らかいんで、はい。こう、だから、
あの五十嵐さんみたいにこう家に入っちゃう人とかはちょっと危ないかもしれない。なるほど、インソールとかでね、じゃあ補うっていう感じだ。そういう人はね、アルトラの場合リーダーも BMZ やってるんですよ。リーダーはあのちゃんとお金払って買ってます。買ってますよ、本当は。ちゃんとお金払って買いまして。BMZ。仕事中はちゃんとこれのあの訓練用っていうのがあって。あ、へえ。いろいろありますよね、種類がね。うん、訓練用履いてやってますよ。これでも多分いろいろあるけど、多分インナーは多分やっぱこれがいいよね。うん、なんか。なんかシクッとくるんですよ ね、うん、行きますよね。でもなんか言う人によってはなんか履き続けてると疲れるっていう人もこの前あって、あ俺はそれないんですよ感覚。どこまであれかな、だから あのアルトラもそう言うじゃん、石高くんがダメだって言うじゃん、ふくらはぎが疲れる。あ、ふくらはぎ疲れるってい う、 っていう。俺は別にあんま感じないんだけど、ね、そう俺も感じないんですよね。だから結構人によっては多分そうなんかな。ね、靴の形とかでね、多分ローンピークは薄いですけどね。でもオリンパスはね、結構暑くて、逆になんかふわふわしてますよね。これはめちゃめちゃ柔らかい。これ俺のですか？あ、これはそうか、渡辺さんのか。同じ。持ってかれちゃったリーダーに、あ、リーダーじゃない、石高さんに。夏暑いんだよね。でももう夏終わりじゃないですか？夏終わりでもいやいや、これでしょ。夏終わってもやっぱこれ。雪が降ってもこれ。これです。お、サンダルですやっぱり。やっぱサンダルでエベレスト行くらしいんで、サンダルで、あれにアイゼンつけていく、あれにアイゼンつけて、それはあの昨日なんか喋ってたんですよ、健三と。だから そんなにサンダルをこだわってたのかっていう。こだわってないか、俺びっくりして。サンダル五十嵐でしょ。そうそう、サンダル。でももうあのサンダルの五十嵐さんはもうもうね、ガッチャンが持ってっちゃったから。だって上げでしょってるからね。そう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 、常にサンダルだから。常にサンダルだから。だからもう五十嵐さんはそんなもうサンダルなんて言ってらんなくて、でそんだけガッチャンがサンダルに思いを込めてたとは本当誰も知らなかったんで。いや俺も知らねえよ。そんな思いねえよ。だからすごいなと思って。すいません、ガキの使いじゃないかな。すいません。オーラのある石高君。オーラのあるオーラのあって誰も声かけられない石高さんです。誰も声かけられないし、はい、ビビっちゃって。何ですけど、吹いちゃった。いや、すいませんでした。すいません。今日お袖の石田さんでした。じゃあ、二往復。二往復してました。あ、結構飲み物が出てたんだ。一番大事なこれ。今日69キロ、俺。八代小屋。おばさんが82キロ。日内小屋。石高さんがこれ少ないですね、75キロ75キロ東電小屋。渡辺さんが95キロ、私物酸素。ガッチャン55.5 リュウグウで、今日は池江さんが池さんがお客様コラボ10キロ、今日は10キロ見晴らしです。今日池さん10キロ見晴らしです。お願いします。池江さんがこの前来てくれて喋ってくれた時は6月でしたっけ。6月の末です。6月の末だ。マー君が一番人少ないですよっておすすめして、はいはいはい、あの渡すげと柿翼のそうそうそういい時だったんですよね。それだったらじゃあみんなの邪魔にならないかなと思って来てみたら本当に人いなくて。いないですよね。本当にあの時期は本当人いなくて、でもお花が咲き始めたりとかしてすごい綺麗で、あの時好きなんですよね俺も。そうだよな、その時に声かけてくれて、で木道こういうやっぱり歩くところがやっぱ怖かったんですよね。もうね、何度すっ転んだか分かんないぐらいすっ転んで、あ、気をつけるように一歩ずつこうみんなに注意されるように、はい、あのフラットについて、はい、自分の体からそんなに出ないように足を置いてとかやってんのに、それでもすっ転んで。おはようございます。何キロ？今日はね、70キロくらいです。はい、ありがとうございます。そうなんだ、何回もやってたけどやっぱり転んじゃってっていうのがあって、
って、あ、もう木道は嫌だって思って、そっか、はい、遠のきました。遠のいちゃったんだ。それ寂しいですもんね。でもそれで自分たちが、まあ、牧歌の YouTube をやって、まあ、歩き方とかをね、最初は軽く説明してたんですけど、うん、やっぱそれが、それを見てくれて、でまずは、まあ、木道直すのいいことじゃんと思って、木道が綺麗になれば、はい、行きやすくなるから、なるほど、そっから入ってくれたんですね。そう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 、へえ、手助けしようと思って、ああ、ありがとうございます。でそっから靴だなんだのいろいろアイテムを教えてもらって、なるほど、それも全部吸収して、なるほど、だから買いましたよ。石田さんとお揃いのローンピーク買ったやつ。いいですよ、滑らないし。俺も今日アルトラのオリンパスですね。いや嬉しい。アルトラ俺たちもがっつり使って信頼してる靴だから。ウェーブライダーも買いましたけどいいですよね。そうですね、ウェーブライダーもいいです、うん、まあ、ボッカーにしてみたらウェーブライダーのやっぱ厚さがちょっと、あの、俺は問題ないなっていう、アルトラのこのオリンパス履いちゃってからは、うん、俺も初めの1、2年、3年、4年くらいはずっとウェーブライダー履いてて、うん、でもすごいもう豆ができて、このくらいでかいで、ずっと悩んでたけど、まあこのアルトラにしてからは俺は豆ができなくなって、それもいいなって思って、うん、そっか、だったらちょっと歩き方一緒にやろうかな、ゆっけいさんと、うん、ね、うん。じゃあ今からちょっと歩き方を、なんだろう、まあ教えるじゃないですけどね、俺はこうやって歩いてますみたいな動画を撮ろうかなと思ってます、うん、いいですね、ね、見たいです、お願いします。そしたらでも動画で結構歩き方、まあ、本当に詳しい感じではやってなくて、うん、本当木道を歩くにはまあこうやったら歩いたらいいよっていう軽い感じでやってたから、ちょっとあれだな、そこら辺詳しい。全然滑らないコツって言って沼行った時に自分やりましたね、うん、自分の体よりあまり出さないでとかってやってたじゃないですか。はい、やってました。だからあのぐらいの方が見ながらこう理解するのはああいう感じの方がいいのかな。なるほど、うん、なんか俺がこうやってやったらいいですよって言ってるけど、うん、分かんなかったらもう正直分かんないとか、何でも何でも言ってください、うん、了解。みんな来ました。みんな来ました。渋滞です。これはちょっと牧歌さん渋滞。まず俺がゆきえさんの歩き方を、別に全然悪いとこないんだよな。そうですね、そうですね、うん、でもなんかそのザックを背負って、まあ、腕が自由だったらしっかりとあの腕を振ることが結構なんだろうな、前に出すよりも肘から引くで肩甲骨を動かす、そうすると肩甲骨を動かすことによって連動して股関節が動いて体全体で歩けるんですよ。そうです、肩甲骨はすごく大事です。牧歌は肩甲骨やっぱり動かせないんで、だから股関節を意識するんですけど、こんにちは。だから普段歩くときは、まあ、ずっとね意識してると最初は大変かもしれないんですけど、でも初め意識しながらずっとやってるといずれ無意識にできるんで、その無意識にできたらもう自分のものになるんでね、でもそこら辺は全然違うと思いますよ、普段の。あ、やっぱそうなんですか。へえ。胸を押すときこうだけど肩甲骨を使うともう一歩先に出る。なるほど、なるほど。こうなるんですか。はいはいはい。差が出るから。あ、それを足でも使うんですよ。そういうこと、そういうこと。そうだよね、ゆきえさんは看護師さんやられてるんですもんね。だからそういうやっぱり自分のお仕事とは照らし合わせると理解がしやすいと思います。じゃあ皆さんこの後はマー君に職業を言ってから。そうですね、
そうですね、それ大事。それ大事、ね、まず自分のやってる職業職業でもね、そのプロフェッショナルみんな、俺たちは牧歌だけど、ゆきえさんはね、看護師っていう職業をやっててるからね、やっぱ体のこととかを言えば、あ、じゃあここはこうで同じだっていう多分リンクがあって分かりやすいと思いますね、うんうんうん、そう、股関節でも意識するってどう意識したらいいか全然分かんないじゃないですか、うん、まあ、とりあえずは肩甲骨を意識して腕を引く、うんうんうん、そうするともう勝手に股関節が動くので、だから腕を引くことだけを意識すればとりあえずは、うんうん、いいです。よし、今日は一日それです。でもまあ疲れちゃったり、なんか尾瀬の景色をもっとね、うん、見たいなとか、その意識にとらわれすぎちゃって尾瀬の景色が見れないってなるとまた寂しいから、うん、そこら辺はもう、はい、そこら辺は気づいた時にやるっていう感じで、はい、全然いいと思うんですよね。でも階段とかもちゃんと母子球からついてたから、うん、そこら辺は全然平気かなって思うんですけどね。意識が続かないのか、まだ多分体に染み込んでない、そうそうそう、ね、結局やっぱり体に染み込ませないと、うん、やっぱり何か、はい、意識はね、なんか俺も初め歩く時の歩き方とかいろんなこと言われて、うん、まあ、頭ぐちゃぐちゃになって、うん、なんかわけわかんない歩き方になっちゃったんですけど、うん、でもやっぱり普段の自分のいつも通りの歩く、それになんかワンポイントだけ、うん、1個だけの意識を変えることによってまた変わってくるから、うん、それをの積み重ねで今日は肩甲骨意識、それができるようになってきたなって思ったら、一回股関節が肩甲骨を動かすことによってどういう風に股関節が動いてるのかっていうのを知れば、普段意識しないもんね、普段意識しないですよね、うん、まあ俺たちはもう普段そこしか意識しないんですけど、うん、でもね、こういう仕事やってなければもう肩甲骨だけで全然違いますよ。教えてあげる。最近山始めましたっていうのが多くて、はいはいはい、とりあえずモンベルの T シャツ買いましたってなんじゃそりゃみたいな。まず形から入るタイプ。そうそんなのしかいない。いやでも大事ですけどね、やっぱり気分を上げるためにお気に入りの服装で、ザックで、シューズで。今日はもう82キロで、おばさん、顔がマジだったな。声かけられなかったですね、あれね、はい、あれは声かけれませんでした。無理でした。威圧感がある、うん、超真剣だった。でもお客さんがなんかいるから、一回ちょっとそこでスタンディング休憩やってますね。いやー、おばさん、ああいうところがすごいんだよな。すごい、お客さん待ってたんだ。待ってください。何ですか？醤油橋って10キロとかあるわけじゃない。あ、そうですね。醤油橋はこれで10キロくらいあります。いろんな軽くできてる素材がいっぱいあるこの世の中で。はい。なんでずっとこれなんですかね。いやー、なんでなんですかね。でも一番やっぱり素材の軽いステンレスのやつとかもなんかあったらいいんじゃないかなって。思うんですけど、なんでなんですかね。質問してくれたのに答えられないっていう。なんで昨日醤油橋子なのか。ザックなんかどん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 軽くなっていくのに。そうですね、ザックは確かにどんどん軽くなっていくな。でもなんか渡辺さんリーダーと五十嵐さんと石高さんの醤油橋子って、俺の醤油橋子より重たいんですよ。俺はこの醤油橋子の木は黒火っていう木を使っていて一番軽いんですよ。だからそこら辺はやっぱりなんだろうな、木の性質で、黒火の木の性質はやっぱり軽くて、あとはしなやかで柔らかいんですよね。あれ、おでぐら
尾瀬倉、あ、山倉、山倉、山倉、はい、そこの下りで言ってたじゃないですか。あ、はい、くんのもこれなんだ。そうです、そうです。ちょい橋子が進化していかないんですよ、うんうん。まあ、ガッチャンが今年片当てとかを、うんうんうん、なんか今までの流れを全てぶち壊してあのオリジナル作ったんで。でもそれみんな考えなくて、え、自分のインスタでね、俺のだけ変わってるって。あ、そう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 。いや、ガッチャンは本当新しいアイデアをいっぱい持ってきて、うん、それはなんか面白かったっすよね。だからもう型にはまんないのがいいなって思って、うんうん、そういうとこ本当すごいなって思う。でもゆきえさん全然滑る気配ないっすね。アルトラですから。アルトラだから、やっぱそこなんだ。そこなんですね。そう、だいたい高い山の山小屋近くはだいたいみんなこういう木道なんだけど、はい、この前のその激流を下った中でもずっと木道の上だったけど本当に滑らなかった。あ、後ろの人が滑るから気をつけてって言ってて、はい、え、なんでそんなに滑ってんだろうと思った時に、あ、そうだ、私今日アルトラだった。なるほど。いや、登山靴でそ、あのビブラムソールでも、あの硬いソール、うんうん、だと本当ここら辺はね、めちゃめちゃ滑る、めちゃめちゃ滑るんですよ。ここが一番転ぶ率が多いですね。なんかやっぱり木道も時間が経つと結構ヌルヌルしてきて、うん、で今日もちょっと湿ってるじゃないですか。で苔生えて、そう、苔生えてきたりとかすると、で五十嵐さんがこの真ん中歩けば滑りませんっていう、はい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 、そういうところもあると。そうですね、そういうところももちろんあるし、足を歩いた方が滑らないところもある。そうですね、まあ、でもやっぱ真ん中の方がやっぱり滑りにくいですね。うん、あとはやっぱなめくじですよね。なめくじ、はい。俺は今年なめくじ、いやー本当俺転んだことなかったのに。なかなかなめくじで。そうなんです。でも私本当初めて日打ち登った時、はい、なめくじってこんなでかくなるのかと思って。尾瀬のなめくじめちゃめちゃでかいですよね。そう、あれ絶対普通の人見たことないと思う。確かに。尾瀬のなめくじはでかくてドロドロしてるんですよ。ぜひ五十嵐虫博士に解説していただきたい。なるほど、じゃあちょっと五十嵐さんに伝えておきます。五十嵐さん、なめくじの会をやってください。お盆で2週間僕は来てないけど、俺たちは頑張って背負ってますよ。本当ですよ先輩。多分今虫取りしたりとか、子供と虫取り、あとはちょっと軽くギターとかしながらお盆休みを満喫してます。大場さんなんか、あれ、しょいこさんってお盆休みみたいな長休みをみんなが定期的に取れるんですか、なんて。いや、五十嵐さんだけです。レジェンドになると取れるって。そうですね、レジェンドになると。大場さんも別に休みたかったら言ってくださいねって言ってるんですけど、大場さんは休みでも出勤しますから。さすがです。さすがなんです。ほんと今年の MVP 候補の一人です。ゆきえさん、俺のペースはどうですか。あ、ちょうどいい、うん、あ、なるほど。こんなペースです、ぼっかさん。すごく楽です。これ普段のお仕事こんな感じですね。多分ね、こういうペースでないと毎日はやっぱ歩けないってことですね。そうですね。こんな日曜日に1回だけとか歩くようだったら、もっとゆっくり歩かないとダメかもしれないです。そう、1回とかだけだったら全然何でもいいんですけどね。あれ、クリカブトが咲いてる。どこ。あ、そうか、左左。あれ、こう。あ、そうだ、クリカブト咲いてますね。猛毒。花にも葉っぱにも茎にも毒がある。さすがこれで死ねるかなっていう。いや、これで死ねますね。苦しいらしい。苦しくは嫌だ。嫌でしょ。
こうすごいコメント読むのが遅くて全部に答えられなかった時があったでしょ。はい、ありました。そう、あの時にもう全部に答えたいっていう気持ちがすごく分かったから、はい、これはなんかそう全部にねしっかりと答えちゃって一人の返信に対して長くて俺がそうだからね、それを読む人がいたらもっと早いんじゃないかってちょっと思ったんだけど。なるほど。でそれのボランティア行こうかなってちょっと考えたりもしたんだけどありがたい。漢字も得意ですか？それが漢字得意。ああ、俺漢字がね全然読めなくてね本当に漢字弱くて、本当もうね漢字が難しくて。だけどやっぱりね、マー君に自分の書いたものを読んでもらうことの方が多分嬉しいんじゃないかなって思って。ああ、そうなんだ、うん、ありがたいですけどね。それはでもあの牧歌さんたち、あの YouTube のコメントで、うん、なんか五十嵐さんに対してのコメントだったり、うん、ガッチャンに対してのコメントだったりって俺だけじゃない時もあるんですけど、うんうんうん、それでみんなね牧歌さん見てるんで。ああ、はい、あんな見てないっぷりしてちゃんとみんなコメント、みんなね、あの視聴者からどう思われてるかとか結構気になってるんでみんなツンデレだな、もうみんなそんな感じです。あのこそこそと見てますんで、だからコメント、そうですね、ここで報告1個しちゃうと、まあ、コメントとジャパニーズポーターインスタグラムの DM は連絡が殺到して、コメントもすごい数が来てて、申し訳ないことに返せなくなっちゃったので、なんでもし大勢にこうやって来てゆきえさんみたいにこういう風にしてくれたら喋れるし、あとはライブまたいきなりだと思うんですけど、いきなりライブをやるときにでもメッセージくれればしゃべりで返すから、そういう感じになっちゃいますけど。お、ナメクジがいた。ほんとすいません。お、ナメクジいた伸びてたから誰かに踏まれたらしい。踏まれた。ほんとナメクジ踏まれるんですよ木道木道にね、ナメクジはね出てこない方がいいと思うほんとでも何かあるんでしょうね。ね、やっぱ木だからあれなのかな、ちょっと溶けてくると、ね、美味しい成分かなんか出てくるのかな。なんかあるんですかね、それかあったかいのかとか、なんかありますよね、うん、出なくちゃこんな危険なとこ出てこないよね。出てこないですよね。でもこうやって踏まれて DNA に叩き込まれて、第2世はあそこに出ちゃダメだぞっていうのを学んで、ね、だんだんと分かってくる。マーク今度こんなところに嘘でしょどうしたこれ。ここすごい、あの五十嵐さんの回でやったノアの箱舟がこんなところに打ち上がってました。ゆきえさんよく見つけたねゆきえさんがずっと、あ、ノアの箱舟もうないねってテーマ出現で言ってたんですよね。そう、そしたらこんなところに打ち上がってありました、あの打ち上がってました座礁してました面白い、こんなことがあるんですね。いや本当にね、僕家の YouTube こんな感じなんですよ。そうだった、本当こんな感じなんですよ。何これっていう。でもあのくだらない回と言いつつもやっぱり楽しみますからね見る方としては。本当っすか、うん、いやめちゃめちゃくだらないですよマウンテンデューの炭酸がない話なんか誰が見るんですかっていう。だからそれはなんかくだらない回ですから、そのやっぱ大手の情報源としてこの YouTube を見てる人は見なくていいよっていう、やっぱりちょっとメッセージを入れて、メッセージ入れてね。そうなんです、見たい人はまあ見てもらって、でも大手の情報源とか全く手に入りませんよこの動画ではっていうことのアピールとして。なるほど、くだらない回ですとちゃんと書かせてもらってます。ああいうのもね面白い。そうなんだ、うん、多分自分たちが思ってる以上に面白いです。あ、俺たちもやっぱり食べてて面白ってなってやっぱり上げてるんですよ。うん、やっぱり、ね、基本自分が面白いと思うのはね面白いんですよ。そうですね。そう、いや昨日もガッチャンの100キロ編集してたんですけど、うん、これからアップするんですけど、もう家の中でずっと大爆笑でやっぱりそれが続けられてる要因かなと、うん、あとやっぱりこうやってゆきえさんみたいに、コメントしてくれる人たちとか応援してくれてる人たちが優しいっていうのが、やっぱそこが一番続けられてる。いや、わかんないよ。腹ん中真っ黒黒助だからね。これいいですか、声言っちゃって。みんな知ってる。あ、みんな知ってる。そうそう。まあでもね、人間みんなそうだと思うんですよ。そうそうそう。俺たちだって。そうだと思うし。
だからね、いい五十嵐さんもいれば仏の五十嵐もいれば、はい、ダーク五十嵐もいて、そうですね、そうですね、そうそうそう、それで二面性あっての人間だから、確かに、そして最後は人間だものっていうところに人間だものというまとめたよいやでも本当そうっすよね、うん、だからね、そういう黒いところを、あ、そこをこう、俺の黒いところも見たい、楽しくさらけ出せるか、そうですね、うん、それでそこまでもみんなが分かってもらえての、そう、この牧歌のメンバー言いたいこと言って、そうそうでもこういうところに人柄が出てくるから、あ、こう、あ、こ、本当にこう仲間同士で言ってるからこうなんだなとか、あ、これは本心だな、そういうところから信頼が出てくるから、なるほどね、そう、あ、じゃあこの人にお金託そうみたいな、あ、今怪しい話がいっぱいあるじゃないですか、まあまあまあいっぱいありますね、うん、確かに私なんか石橋叩いても渡んない人だから、あ、そうなんすか、そう、絶対叩きって叩き壊すけど自分は渡らないみたいなでもこのジャパニーズボーターはもう多分グラグラな橋ですよほんと、いやでもなんかやっとこの8月下旬中旬か、8月中旬になってもこうやって続けられてるのは、うん、なんだろう、良かったなと思いますよね。ね。初め本当に70キロ、80キロの荷物を背負ってできるのかとか不安だったんで、うんうん、みんなからはあの無理っしょって言われてたんで、うん、俺もなんだろうな、無理とかできるとか全く分かんなかったけど、やってみないと分かんないしね。やってみないと分かんなかったです。うん、でもできたから、そしたらなんかみんなが撮影してくれて。ここ危ないんでね、はい、俺の方渡っていいんです、本当に肉体的なものは、まあ、本当は自分にも分かんない、え、肉体的なね、苦労はできるかできないかは自分でも分かんない、あ、そうですよね、この前定年過ぎてもやれるって聞かれて、はい、え、やれますかねって逆に聞くっていういや、そうなるんですよね、そう、それめっちゃわかる俺たちもそんな感じですよ、そんな私に聞かないでくださいよみたいな、だって五十嵐さんだってなんだろう、ちょい子でやっぱり何か不注意とかで転んじゃってとか、うんうん、でまあ、アキレス腱が切れてとか骨折してとか、うん、やっぱりどういう風になるかわかんないから、本当毎年毎年ねが勝負で、うん、それをただまあ20何年間続けちゃったくらいだったらしいんですよね、感覚としては。本当やってみなきゃ分かんないですよね。綺麗な二足歩行を飛ばせていただきましたありがとうございます今日は、今日宇都宮県から宇都宮県です宇都宮県ってどこだよ栃木県の方から、今日は栃木県からあの尾瀬に遊びに来てくれて、ゆきえさんは前もってね、あのジャパニーズポーターのインスタグラム、殺到しない時の手前あたりにあのメッセージ DM くれて、あの今日大勢に来るんでお客様コラボ参加あのできますって連絡が来たので、あの電話番号交換して今日はあの来てくれました。ありがとうございます。ありがとうございます。こういう感じでまたお客様コラボやりたいなと思っているの で、ね、最後だけなんかありますか、感想だったりめちゃめちゃ楽しいですから、ね、あ、めちゃめちゃ楽しい、まず独り占めですからみんな変なメールよこさないでください、ね、そうですね、あのゆきえさんからゆきえさんのに対しての何かあのあるコメントとかはすぐに消去しますんでそれはもうマー君が全て守るのではいでも絶対になんかそういうなんか、まあ、ね、どっちの人もいますから、いやいやもちろんあるけど、でもこれは俺がお願いしてやっぱやってくれたから、私が行くよって言ったんだ、まあそれもいやめちゃめちゃありがたいです今日はそういう感じで本当楽しい鳩町峠から山の花にゆきえさんがお客様コラボとして参加してくれました。これからゆきえさんは三原市に行って美味しいグルメいただいてきます。美味しいグルメいただいて、はい、ゆっくりと
はい、まあ、また小関ヶ原であると思うんで、そうですね、はい、うん、あったら声かけてください。はい、もちろんです。ありがとうございました。なんか去年はなんかこっちも穴開いて、最終的にパカッて全部開いて指がポンって出てきたんですよ。指が出てたよね。指出てきた最終段階ね。しょうがないよな、もう。しょうがない、劣化とかも。これ滑らないで有名なウェーブライダーももうトゥルトゥルですよ。やっぱこうやってこうやるからここも避けてきてさ、そうそうそう、ね、ああ引っかかりそうだけどできたんだよ。まあちゃんと足歩けばね。でも今年はね、かかとがそんなに擦れてないんだよね、多分。去年ほど。去年もなんかね、かかとすごかったグイーンってなってて、そしかも外側。ああ、じゃあこう、こうやってついてみたいな。こうやってついて、そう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 、こう、そうだね、こうやってついてなのに。でもそれ、本当にビビたるセンチなんだよね、ミリか。まあそうだろうね。ちょっとおっと、あとバランス崩してさ、そうだよね、修正してて、おっとっとみたいになった時とかね。うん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 。今年はでも、ゆきえさんはその、木道恐怖症だったんだけど、うん、この YouTube 見て歩き方とかやってて、それで勇気もらって、で靴も買って、靴も買ってっていう、そうで尾瀬来てくれて、6月下旬に声かけてくれて、で今回お客様コラボで来てくれてみたいな。だいぶ当初から俺たちのことを見てくれてる。すごいよね。めちゃめちゃありがたい。俺も言った。俺なんかもう言いたいこと言ってさっつって。高校生の会話。そんな感じの。マウンテンデューの下りとか見てるからちゃんと。恥ずかしい。恥ずかしいよね。本当。でも面白いですって言ってくれてさ、本当。お世話になってます本当。面白いって言ったからきっと上の年代も。もう多分孫とかを見るような感じで、うん、可愛いな、こう面白いなって思ってくれてるんですよ。ありがたいです。ありがたいです。はい、孫の建造今後ともお願いします。いや、お願いします。こちらこそよろしくお願いします。ありがとうございます。リンパスです。このリンパスでこいつを切ります。これは余裕だな。これ余裕だね。あと2回くらい切る。あと2回切るね。リンパスをそういうことに使っちゃいけません。自分で言っといて。自分でやってきな。はい、お疲れさんでした。おばさんはもう三橋向かいます。ラスト侍だ。おばさんはウェーブライダー。よかったね、よかったです。